こんばんは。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 今日はくるちゃんと一緒です。ちょっとさっき一緒に公演しました。こんばんは。そうです。こんばんは。こんばんは。こんばんは。え、初めて一緒に配信することはないか。そんなことないか。え、初めてじゃない。え、前にさ、めっちゃ前にまなかちゃんと3人でやったことある。何それ。え、やったんだよ。こんばんは。こんばんは。皆さん、公演終わりました。終わりました。今日はチーム B 公演でした。今日早くて笑ったって。確かに早い。いつも遅いの。もうちょっと11時ぐらい。なんか家とかに帰ってるから。あ、そっか。公演後ね。そう、今は今はね、2人でやりたいからね。そう、事務所、事務所来ちゃったね。こんばんは。こんばんは。こんばんは皆さん。わざわざ口って言っちゃったからみんな来れないかなと思って。あ、そっか。てくれた。すいません、急に。そう、30分ぐらいしてバイバイしますね。うん、今日は30分ぐらい。いつもどれくらいやってるの？いつもは何もなければ1時間で、短めだったら30分、うん、本当に短めだったら15分。お疲れ、お疲れ。夜公演楽しかった。ありがとう。来てくれたんだ、みんな。今日はすごいね、うん、今日はというか今日も、うん、公演ね、2回公演楽しかった、ね、楽しかった。結構言いたいこと、ね、あの天国野郎あるじゃん、うんうん、出ていくじゃん、うん、2人で、うんうん、で、私こけるんですけど、うん、くるちゃんが絶対助けて、助けるね、今日は転んだ時助けるからって言いながら出る前で、ね、そうで転ぶじゃん、うん、じゃあ今日派手に転ぶから絶対助けてねって言って、うんうん、で派手に転んだの、こうやって。そうもう蕎麦屋さん無視して突っ切っちゃってた。そう、いつもね、こりちゃんがこけちゃうから、うん、分かってるから、もう今日は絶対こけんだろうなと思ってたから、もし今日、だから今日こけるでしょって、うん、今日こけたらちゃんと助けるから、うん、ちゃんとこけてねって。こけてる、こけてる。いつもちゃんとこけてねって言って、うん、出るんだよね、本当にね。そう、パッてね。そう、ただ今日とかも飛んでた。今日飛んでたんだけど。今日転び方うまかった。今日うまかった。うまかった。言うすごかった。だからそれでね、すごい今日も助けてもらったことがないんですよ。そう、助けれないんだよね。なんでだろう。なんか助けれないんだよ、ね、精神的に助けられない。そう、非常な蕎麦屋さん。異常って言わないでよ。そうだからね、かわいいかわいいかおりちゃんをこれから助けないといけないなって。あ、いつも思ってます。助けて。カウントしながらこけてる。そう、カウントしながらツーツースリー、ん、ワンツースリーフォーファイシックス、待ってる、ツーツースリーフォーファイシックスセブン、ワンツースリーフォーファイシックスセブン、フォーツースリーフォーファイシックスセブン。こんばんは。劇場で見てた。ありがとうございます。みんなありがとうね。みんな今日は何してたんですか、皆さん。今日確かに今日何してた。あ、土曜日か。今日日曜日感半端ない。わかる、ね、なんでだろう。日曜日みたい。今日日曜日じゃない、ね、サンジャポしてそう。はは。日曜日サンジャポしてみないとね。そうだね。こんばんは。可愛かったです。ありがとう。みんなこんばんは。イエーイ。今帰ってる。お帰りなさい。お帰りじゃないか、帰ってるから気をつけて。 お疲れ様。お疲れ様。お疲れ。ありがとう。仕事だったよ。仕事か。えらい。今日の劇場暑くなかったですか？わかんない。暑かった時もいつも暑い。お仕事してたよ。お仕事お疲れ様。本当だ。仕事昼公演行ってた。ありがとう。劇場で見てた。めっちゃ可愛かったよ。ありがとう。流れ星込み。うちらさ、くるりが初めて出た公演に、うん、シンポジで出たんだっけ、うん、あ、そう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 。その時にね、皆さんもご一緒にの感想で自由に2人でやるところがあるんだけど、うんうん、そこでね、流れ星久しぶりに撮ったよね。そうだね。わがままの流れ星。久しぶりやったら振り付け忘れてた。与えぶってる間にわがままな流れ星、私の願いを叶えて。え、ね、覚えてる。あれの初めての振り入れさ、うん、めっちゃちっちゃいカラオケルームでやったの覚えてる。覚えてる。それでさ、ね、なんか超短時間で振り入れ終わって、急になんか振り吹いておりますって言って大きいとこ言ったら先輩がめっちゃいてさ。覚えてる。やばかった。めっちゃ覚えてる。本当に気まずかったよね、あれ。気まずかった。あの瞬間、一番気まずい。失礼できなかった。こんばんは。仲良し、ありがとう。お、DMM で映ってた。あ、そうだ、映ってたかも、流れ星してた。同期配信、イエーイ。同期。
こんばんは。こんばんは。見て、今日はね、セナタに行かせてもらってね。あ、青のやつ。青なんだった。めっちゃ爪綺麗。ありがとう。なんか褒められちゃった。早すぎ。やった。最近一緒に公園出る方多いね。そうなんですよ。多いよね。僕隊とか。僕隊も出てたしね。こんばんは。こんばんは。仕事お疲れ。あ、私、いや、全然。こんばんは。なんかね、本当にアイドルしてる。アイドルだよ。一応ね。うん。クルちゃんはアイドルっぽい。こんばんは。最年少と最年長や。確かにもうさ、全然もうそんな感じなくなったよね。確かに。なんか私が中学生だったから、なんかちょっとそういうさ、ちょっとあるよねみたいなさ、ふざけてやってたけどさ、なんかもう自分もさ、だいぶ、いや、まだ若い。まだ、まあ、まあ、まだ高校生だけど、くーちゃんがさ、どんどんさ、年齢上になったと同時に、私も一緒に上になってくる。確かに、そうだよね。追いついて、俺もう行っちゃうの、私。行っちゃうよね。でもさ、なんかそう、中学生と20代ってちょっとさ、違かったよね。確かに。すごいよね。うん、すごいよね。絶対合わないもんだって、人生で。そう、だから、すごい嬉しいですよ。ね。こうやって一緒にね、仲良くできるっていうのは。びっくりだよ。え、かわいい、ありがとう。ハロー、ハロー、ハロー。久しぶり、久しぶり。久しぶり。今日はね、帽子かぶってもう髪ね、さっきねじりハーフツインしてたんですけど、あ、ね、怖い、取っちゃった、取っちゃった、取っちゃったからね、ボッサボサなの今。ボッサー、こう明日軽公園行きます。LINE で、 LINE もない。私に来る LINE のほとんど公式 LINE、うん、いや一緒で人から来ない。通知符にしてるもん。あ、なるほどね。公式は全部、確かに確かに。だって期待しちゃうじゃん、通知来てさ、え、いや公式かみたいな。それ私今日子供チャレンジから LINE 来た。なんで子供チャレンジや。分かった、スタンプね。そう、スタンプ、かおりちゃんのスタンプかわいい。前髪切ったよね。切った、でも今日じゃなくてね、前回の僕隊でね、うん、めっちゃパッツだいぶ短くしたんだ。流れ星のコントしてくださいだって。なんだっけ、無茶ぶり。いつも何してるっけ、なんだっけ。え、マジでさ、うん、たまにリバイバルオンデマンド見たらマジでくだらない。いや、くだらないよね。だってさ、あんだけ毎日やっててさ、よくあんなに頑張って考えてたよね。すごいよね。いつもユーリさんにさ、これでいいと思いますかとか言ってさ、聞いてさ、ね、めっちゃやったよね。めっちゃ懐かしい。懐かしすぎ。懐かしすぎるね、それ。うん。またやりたい。やりたい。こんにちは。こんばんは。あ、そっか、ランちゃんズンちゃんがやってるんだ。今、K で。流れ星。あ、そっか。この前面白かった。またリバイバルね、やりたい。こんばん、こんばんは。好きだった、嬉しい。リレコアに当選したけど仕事できなかった。おるる。かおりちゃんは幼児化してるから追い抜けるようだ。してない、してない。かおりちゃん、してもらえた。頑張ってください。頑張ります。こんばん、こんばんは。メール来た、ありがとう。ね、優しいね、本当に。こんな急遽でも来てくれて、ね、優しい、ありがとうね、ありがとう。こんばん、こんばんは。かおちゃん可愛いだって。いや、全然くるちゃんの方が可愛い。100倍可愛い、100倍。アンパンマン、くるみちゃん。気持ち、雰囲気作り出してみた。しけてしまいました。あ、これ、あ、公演楽しかったです、ありがとう、ありがとう。すごい、来てくれてる方が結構いらっしゃる。メール、今日、ごめんなさい、あ、ごめんなさい、どうぞどうぞ。いや、はい、どうぞ。じゃあ読みますね、うん、メール今来て配信してるの気づきました。あー、やった、ありがとう。どうぞ。今日は16期集合だったね。確かに、そう、今日16期集合してた、4人止めだね。え、16期うちはあったもん。確かに。え、それさ、なんだっけ、そばかすのキスで16球ちゃん見つけて、真冬の海はの時にちょっと調子乗ってポーズしようと思って、真冬の海はってやった瞬間、うん、その後の振りばっかりもう私アレンジしたらダメなんですよ。やめろ、アレンジしたら忘れるよ。あれのあれってなって分かんなくなっちゃった。2人似てるって。え、くるちゃんがかわゆす、かおりちゃんかわいい。うちでもらい、こんばんは。今日久しぶりにクルルのパフォーマンス見た、嬉しかったって。ああ、嬉しかった、クルも嬉しかった、ありがとう。イエーイ、ありがとうね。こんばんは。喧嘩してる、だって。喧嘩、うん、喧嘩なんてしないよね。
しない、喧嘩したことないよね。ないよね。ないくない？ないね。なくなっちゃった。うん、嘘聞こえなかった。なるほど。じゃあ今日のお弁当紹介します。あ、今日お弁当紹介。イエイ。じゃろん。かわいい。一緒にお弁当食べたい。もう一緒に食べたよね、お昼ね。その後。え、なんだっけ？エクササイズ。エクササイズした。マジで疲れた。ね、味が疲れたんだと思う。え、そうだよね。うん、すごい、何？焼肉弁当なら、なんかなんだろう。じゃーん。いや、ポロポロ。ずれるか。あ、意外と縦にできる。ね、これです。かわいい。かわいい。かわいい。適当バレた。適当バレた。お肉です。おいしそう。うちはね、くるめしって書かれてる、これに。香りちゃんが書いてくれた。くるめしって書いてる。くるばしたら怖いから。あ、確かに。冷蔵庫入れてたんですよ。そう。これ昼なんですけど、うちらは昼に朝のを食べたんで。そうね。そうだからこれが残ってるんですよ、ね。そう、冷蔵庫入れてた。あの腐りそうじゃないですか、このご時世。このご時世、この時期。この時期。こんばんは。そう。肉折り。肉折り。昼なんです。ヒル、ヒルって言ってる？ヒル、ヒルって虫だよ。あ、座れるやつ。ヒルか。うん。あ、かわいい。イントネーション難しい。そう、この時期は食中毒。家でレンチン、そう。こちら、こちら。お腹すいたね。本当にね、みんなメールでいつも送ってるのか。うん、送ってる、ね、そう、メールで送ってる。昼の時は2回お弁当が出ますね。すごいよね、どういうこと？朝ごはんってこと？1回朝と昼じゃない、そういうこと。もう朝食べていっちゃうから、私分かる。朝我慢できない、起きてしまうか、うん、朝から食べちゃう。議場からの帰宅中、今夜のドル明け楽しかったよ。ありがとう。チンピ行きたいよ、来て。くるみ、髪切らないの、髪切らないもん、絶対ほぼもう伸ばす。ね、長いのめっちゃ似合う、マジで。もうめっちゃ伸びた、今。ね、だって前切ったよね、ちょっと前。ここら辺まで切ってたけど。ね。もう伸びちゃった。全部可愛い。ありがとう。短いの似合ってるよ。うん、あれ、ありがとう。あ、昼夜だって。でもこれ夜、これが夜ってことか。でもこれを食べる時間が多分1時とかなんですよ。1時公演中だよ。1時公演始まってんじゃん、ちょうど。あれ3時か、3時とかだね。3時なんですよ。そうなんですよ。メンバーと同じお弁当食べたい。え、買えますよ、これ、ね、普通に、うん、全然普通に売ってる。そう、全然食べれる。くるめしね、くるめし、くるめし弁、これをくるめし、これは違う、これ違う。ドル明けのおすすめの客席はどこですか？真ん中か、私は下手です。あー、ね、どこだろう。何時まで？今何時だ？今4分、5分だ。あと15分くらい？そうだね、うん、あと15分くらい。15分したらランキングする？うん、オッケー。ヒルとお持ち帰りよ。ヒルより、なんかさ、3回公演の時はさ、なんだっけ、なんだっけ、たこ焼き出てたよね。そうだっけ。うん、記憶に全然ない。嘘、たこ焼きあったじゃん。みんなでさ、なんか私チーズとか言ってたの覚えてる。ああ、毎回じゃないんだよ。でも毎回ではないね、うん、たまになんかチーズとか人気だったけどさ、うん、私普通の味が好きだったから毎回競争せずに食べれてた。いいね。画質悪い、嘘。なんで一緒に配信することになったの？公演終わりね、なんか使用料ってなったんだよね。そう、こんばんは。え、電波悪い、めっちゃ画面くるくるなっちゃう。だってそうなんだ。うちは？くるみの方は？ Wi-Fi つけてないからかな。 Wi-Fi つけずにやってるの。うちも Wi-Fi つけてない。つけたら方が悪くなる時あるよね。うん、どっちにしろ。こちらはまあまあ OK だって。おう、眠れねえ。分かった。
香里ちゃんの携帯の問題だ。おうな、もう買い替えなきゃ。これ3年ぐらい使ってる。やば。わあ、銀だこ食べたくなってきた。食べたいね。前髪かわいい、ありがとう。かわいい。セントくんって呼ばないもう違うから。セントくん今は大丈夫。よかった、お風呂上がった。お疲れ。いいなお風呂。お風呂入れる人いいな。確かに。しまじでお風呂苦手。いや、わかるよ、めんどくさいよね。うん、で寝ちゃう。わかる。起きて絶望。行くのね、やだよ。メイクして寝てる。ね、わかる。ピザ食べてるって。ピザ食べたい。お、連続になった。連続配信だ。1272。はあ、おめでとう。え、よかった。ならないと思ってた。なんで？チケット使ったんじゃない？あ、そういうこと。チケットって自動に使われるんだ。そうそう、チケット自動なのよ。あ、そうなんだ。あ、そうなんだ。すごい。え、知らなかった。自分でチケットを使用しますって言うのかと思った。うん、チケット勝手に使用される。あ、そうなんだ。すごっ。その昨日、すいません。こんにちは、こんにちは。こんにちはなんてないのに、こんにちはって自分で読んじゃった。なんかこう来てないのに。頭に、頭に送られてきてた。うん、頭に送られてきてた。風呂に、風呂場行くまでの決心がつかない。わかる。行っちゃえばね、入ってね、もうあーすっきりってなるんだけどね、行っちゃうと、いかがだよね、もうね。布団にくるまっちゃうよね。うん、公園中に地震あった。そうなんだ。こんばんは。3日間お風呂入んなかったって、みらいちゃん。そう、びっくりした。3日間？うん、すごいね。それは無理。3日は無理じゃない？最悪1日。うん。2日以上入らないのは無理かも。こんばんは。かおりちゃんはいつも無限にこんにちはって言ってる。確かに。すぐこんにちはって言っちゃう。今日はこんばんはだったわ。公園オンデマで見てました。ありがとう。ありがとう。近くに誰かいる？いや、いないのはず。何か気配を感じた。疲れていると動きしない。わかる。くるみちゃん可愛いです。可愛いです。ありがとう、知ってます。なんてね、なんてね。こんばんは。こんばんは。確かに お仕事終わりベタベタだからちょっとわかる。あんまりにも汗かいてたら行きたいよね。それでもね、涼んだらさ。あ、まあ、確かに涼んじゃダメ。もう玄関入った瞬間に靴下脱いで、もう服脱いで入る。無理か。いや、そうしたい。それは無理か。そうするよね、普通は。それが一番、それが解決策だよね。絶対入る方法だよね。でもショールームとかすると、確かにちょっと寝転がっちゃうんだよね。そう、寝転がっちゃう。すっ入るなら早く B 公園来た。ありがとうございます。あす、どうした？ん、声が高くなっちゃった。くしゃみでそうだったけど出なかった。さっきも言ってたよ。そうそう、フェイント。フェイント、くしゃみフェイント。フェイント。そう、劇場にシャワーないですな。ないですな。どうしたどうした。こんばんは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 。みんなこんばんはって言ってくれる。こんばんは。かき氷食べたい。ショールーム久しぶりだわ。そういえばくるみ、あ、本当によかった、よかった。テストがあって、あ、お疲れ様です。先週できなかったから。テストっていうワード懐かしすぎる。うん、見ますか。うん、見たい。初見ありがとう。え、初見じゃない。ん、うん、あー、うん、すいません。こんばん、こんばんは。リアル女子高生やめられる。そう、女子高生の。マスクしてても可愛いよーんだって。あ、うち朝配信してたわ、一回。そうだ。それはなんか毛利さんの、さよなら毛利さんのやつで。あ、実況？そうそうそう。うん、実況できないか、なんか次の日やってくださいって言って焦った。なるほどね。みんなありがとう。マスクはね、やっぱ今こういうね状況下なので
するよね。ああ今か、うん、昨日配信してたね。思い出してた、思い出して意味わかんないもん忘れてたこんばんはこんばんは。お腹空いちゃったもうダメだ。ジェットコースターみたいに恋に落ちて肌を重ね合い儚い儚い儚い夢を見た運命に振り回されるようにすべて終わる。僕は悪くない、悪くないのルールっていいよ。そう君と会えて楽しかったジュリエット。こういうやつだよね。そう。やっとある？やっとないか。私もない。こんばんは。弁当食べちゃおうだって。食べてないですか？声どうした？声どうした？こんばんは。グッドシンガーだってありがとう。こんばんは。うわ美味しそうな絵文字がいっぱい。ねえもうピザ食べたい。ちょっと前からピザから食べたい、ね。えでもこれピザめっちゃ食べたい最近。なんでピザ食べたいんだろう。本当にピザが食べたい。ピザ食べたいよね最近。本当に最近。めっちゃピザ食べたい私も最近。ねわかる。なんであんなピザ食べたいと思うんだろう。ねピザ食べたいめっちゃ。ピザ。香里ちゃんのディフェンスみたい。嬉しい。ディフェンスやったことある？ない。えでもやってそう。なんだっけ。なんかやってそう。こういうやつで。愛してると言わないで、愛し、愛し、こんな感じじゃない？愛し、え、こういうのだね。右行って左行くよね。失うよ、ずる、手に入れなきゃ、育てておいて、愛し、わかんない振り付け。こんな感じだったよね。女じゃないの。ドゥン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 。そこでスタンバイ始める。気持ちとは裏腹な気持ちの愛を愛しさのディフェンス。あピザポテトじゃダメだって。ピザポテトいい。え大好き。ピザポテトってなんだっけ。ああれか。ポテトチップス。あれ美味しいよね。うん、あれ美味しい。美味しい。こんばんは。曲のイメージ変わるだけで確かにギャグみたいになっちゃう、ね、面白さのディフェンスすいません二人でスキャンダラスやってほしい。あスキャンダラスに、はいはいはい、生きていこう。愛の手おばさん、愛の手おばさんか、愛の手おばさんか、愛の手おばさんまあこれを自分が言ったんだ女が二人なんだっけ、一緒にいればやばい、何か起こりそう、1たす1の化学反応をみんな迷惑を。とはありがとうございます。いきます。風と海とさん、とはありがとう。パーン、すごい、ありがとう。初めて見た。パーン、ありがとう。風と海とさん、パワー。公演後だからお疲れ様のタワーかな。ありがとう。日暮らしの声やってたって。いいよ。仲間かなか。あれなんか声違う。あれ？またあ私か。かなかな。あれ？私か。なかな。仲間じゃなかった。うん、私か。え、うん、やば。わ。仲間だったらさ、仲間かかまかまかまかなか。ひどりかなかなかな短すぎる。え、入ってやってよ。まだ違う、まだ違う、まだ歌わりこの一瞬一生だ。あれこの一瞬か、この一瞬か、あれ分かんない、短いとこは一瞬。あたしかなかなかな思い出して揺れる、いつの日にか揺れた。それ絶対英語だよ。あそこ、え揺れるって言ってじゃない、わかんない、何言ってんだろう。あそこちゃんなんか知ってる人いる。知ったことしかないから、ちゃんと歌詞見たことない。言葉にできなくて10年歌詞忘れた。タラララランダダダダダダン、いいよね、あの歌。お疲れ様、ありがとう。
姉妹みたいだって。クルルンがお姉さんっぽいだって。そんなことない。ミュージカル調。可愛いね。うんうんうん。お腹すいたね。お腹すいたね。お腹がすいたよね。あ、15分過ぎたって。大した。そろそろ。15分過ぎたよって。クルルンのフェイントかなこれ。フェイントね。あなたはしゃやりたいよね。あなたはしゃ君の名前を何度呼べば届くの絶望の胸の先に君がいるから、ああ愛だかが生きてる理由さ。ナターシャ、いいね。じゃーん、じゃららじゃーん、じゃらじゃじゃ。すごいペンライトが振ってた。ね、そうね。あれは？ん？片思いの快感線。あ、やってたよね。あ、やってた。そう、やってた。そう、やってた。なんだっけ？ドゥル。あ、いいわ、片思いの対角線。もし出会いが彼女よりも先なら私たちは机挟み願い合わせに座ったでしょう。神様の言語が仕打ちね。あの歌好きなんだよね。いいよね。気持ち、あれそれ違う歌、ね、うつの音それ天国やろ。真面目に生きてたと思って、さっきなった昼と夜の間に、そういう曲ありそう。それでは聴いてください。昼と夜の間に作ってよ。うん、面白い。うん、面白い。クルルンとのユニットさ、流れ星しかしてないことなくない、うん、まあ、今やった、まあ、今にだけど、うん、ないね、ないね。チーム違ったし、うんうんうん、修行中も違ったし。別に何やってたの？あ、わかった。ゆらゆらゆら蜃気楼、あなたの横は幻。やってた。嘆きキス。正解。嘆きキスでうち。ハモリだったよね。あのゆらゆらゆら。あ、そう。ハモってた。大変だよね。全然。ランキングいつか、確かにランキングいつか、確かにランキングやる、やろうか。じゃあちょっと離れてやろうか。もう私中で、あ、じゃあ髪が離れて、あ、いやいや、離れて、私がお互い離れます。私はここでやりますね。じゃあランキング発表します。審査員の方、モブランさん、ありがとうございます。イエーイ、ありがとうございます。12の方、デブニャン、ありがとうございます。イエーイ。11の方、ハッピーサッピーさん、ありがとうございます。イエーイ、ありがとう。10位の方、増田くんさん、ありがとうございます。イエーイ。9位の方、セインさん、ありがとうございます。イエーイ。あ、変わっちゃったね。もう5時再開見ますね。10歳の方、カッティさん、ありがとうございます。イエイ。12の方、青森のあきらさん、ありがとうございます。イエイ。11の方、チェンアットマークノーボディーノーズさん、ありがとうございます。イエイ。10位の方、エマッチさん、ありがとうございます。イエイ。9位の方、マリさん、ありがとうございます。イエイ。8位の方、ジュンさん、ありがとうございます。イエイ。7位の方、モンブランさん、ありがとうございます。イエーイ。6位の方、セイさん、ありがとうございます。イエーイ。5位の方、タティさん、ありがとうございます。イエーイ。4位の方、コマネコマニアのおじいさん、ありがとうございます。イエーイ。3位の方、パパチンさん、ありがとうございます。イエーイ。2位の方、マッシュルームチさん、ありがとうございます。イエーイ。1位の方、風と海とさん、ありがとうございます。イエーイ。ありがとう。違うね。ということで皆さん、今日は急遽の配信だったんですけど、見に
てくれてありがとうございました。そしてチーム B 公演も2回公演本当にありがとうございました。また配信もしますので見に来てくださいね。それでは皆さん、めっちゃね今日はすごい目が痛くてなんですけど、また配信します、見に来てね。じゃあ今日はもう終わろうかなと思います。またラッキー占いしてて久しぶりに見た。じゃあ皆さんいい夢見てくださいね。私も早く寝ます。くるみいったってなんかかおりちゃんがくるみって言ってる。じゃあ私もモノマネするわ。じゃあ今日かおりちゃんのモノマネね。かおりちゃんの何のセリフがいいかな。かおりちゃん何がいいかな。かおりちゃんのモノマネ何の言葉があるかな。何がいます、かおりちゃんのセリフ。なんかすいません、ありがとうございます。かおりちゃんのあれごめん、無作戦これ全然ギフト送ったのに言われたの。あれ嘘、何しようかな。お買い物で、あなたのことが好きみたいなやつやるわ。なんかなんだっけ、難しい難しいからやめよう。普通にかおりちゃんがしゃべる。稲垣かおりです、稲垣かおりです、稲垣かおりです、いなきかおりです。どう似てる、何回も言ってみた。いなきかおりです、いなきかおりです。どう似てる、目つぶったら似てる。くるくるすー、どうこれはやばい、どうくるくるすー。こんな感じで皆さん、ということでね、皆さんこんな感じで似てたと思うので、かおりちゃんでバイバイし、かおりちゃんのモノマネでバイバイしたいと思います。なあかおりバイバイ、おやすみ。本人が目の前にいるから怒られちゃうね。ということでみんな最後マスクだっけ。ということで皆さんいい夢見てね。大丈夫、回してないよ。みんないい夢見てね。じゃあまたお会いしましょう。じゃあスクショタイム最後一人だけ。ありがとうございました。すいません、短くでまた見てください。ということでバイバイ、配信切るまでさあ長いね終わりまで2、1、おやすみ。